はい、ということで今回第16回目の放送になります。今回取り上げるのはですね、こちらの方になります。ユン・ドンジュという方ですね。この方は詩人の方になります。1917年にですね、プッカンドというところにね生まれるんですけど、漢字で書くとね、まあ、北の間の島というふうにね書きまして、現在では、まあ、中国の領土の朝鮮民族のですね、自治州にあたるところみたいです。この場所はですね、もともと長い歴史においてはですね、まあ、ソ連だとか、まあ、中国や日本などのですね、まあ、利害が衝突するようなところで、まあ、そうした狭間の地域として、あったみたいでして、日本がですね、大日本帝国というふうに名乗ってた頃はですね、その傀儡政権として、満州国というのがあったんですけど、その領土に、ね、なったこともね、あるみたいですね。ユン・ドンジュの一家はですね、まあ、キリスト教に厚い信仰を持っていたそうです。ドンジュ自身はですね、まあ、21歳の時にですね、まあ、現在の韓国にある4世大学にあたる、学校に入りまして、その後ですね、まあ、25歳の時に日本に、ね、留学するんですね。日本ではですね、あの立教大学というところに、ね、入りまして、後に転学して、同志社大学に入ります。その時にですね、まあ、当時の戦時中の日本の政策としまして、創氏改名というのがありまして、外国の方もね、日本人のような名前をね、名乗らなければいけないというものがあったんですね。ですからユン・ドンジュも日本ではあの平沼という名前で、生活していました。26歳の時にね、同志社大学の在学中ですから、まあ、京都にねありまして、その京都にいて、で夏休みにね入りましたんで、そろそろ、帰郷をね、実家に帰ろうかななんて思っていた矢先にですね、独立運動のねあの容疑で、逮捕されます。そして、結果的に、まあ、懲役2年のね判決になりましてですね、福岡の、刑務所に投獄されるんですね。そして、27歳の時ですね、まあ、その時はですね、まあ、1945年の2月でして、ですから、いわゆる太平洋戦争、第二次世界大戦がですね、で日本が、負ける8月まで半年を残すところだったんですが、それを待たずにですね、牢獄の中でですね、亡くなってしまいます。彼はですね、まあ、最初に言ったように、まあ、詩人ということで、言ったんですけども、残っているね、詩集というかですね、は唯一だ一つだけなんですね。そのタイトルが、まあ、空と風と星と詩というタイトル、詩はねあの詩です、詩人の、ね、詩なんですけどね、詩っていうタイトルなんですけど、これもですね、彼が24歳の時にですね、日本に行く前ですね、韓国、大学、4世大学、今のですね、4世大学を卒業したその記念にですね、書き溜めていた詩をですね、自ら、選びまして、で、そしてそれを詩集にして、限定で77部ね、出すっていうつもりだったみたいなんですが、結果的にちょっとそれは叶わずで、結果3部しかね、作れなかったみたいなんですが、まあ、お世話になった教授とですね、あと友人に渡したと、まあ、そういうそのね、それが元になって、ユン・ドンジュが亡くなった後にですね、新聞の記事で彼の詩が紹介されまして、そして、詩集がね刊行されるにね至ったというわけです。で、詩集が韓国でね刊行されるんですけども、ユン・ドンジュはですね、ルーツが朝鮮民族がねという、ね、ルーツが、ね、ありますんで、そういったことからですね、またはその時代性も含めまして、韓国では、抵抗詩人なんていうですね、民族抵抗の象徴にね、祭り上げられるとか、そういうふうにいった見方をされるという一面が、ね、あったんですね。韓国はですね、韓国のことをですね、韓国併合と言いまして、日本がですね、統治して支配したというね歴史がありまして、創氏改名、先ほど言ったあの名字をね、名前を変えさせるということですとか、また強制的にね日本語を話させるだとかっていうことを、そういった、過去がねありますから、それに対して反抗してきた抵抗の歴史っていうのがありますからね、そういうものと、日本で獄死したというユン・ドンジュが重ね合わされましてね、
そうした、こともあってですね、ユン・ドンジュのイメージみたいなものが勝手に作り上げられたという側面もあるみたいなんですが、まあ、実際ユン・ドンジュ自身はですね、書いている詩にはですね、そういった内容、政治的な内容っていうのはですね、まあ、ほとんどありません。そういう内容は書かれていないんですね。で、日本にですね、彼が留学していた時も、逮捕の容疑として独立運動って あったと思いますけど、そういった活動なんていうのも一切、していなかったんですね。もともと日本にこう自らというかですね、望んで学ぶためにですね、留学しているぐらいですからね。ですが、その当時の、日本の警察といいますかね、そういう権力という側からすればですね、独立運動する、何でしょう、勝手な決めつけですよね。どこから来たのかとかですね、そうしたものがあって何の根拠もなくで、おそらくそういう逮捕に至ってたんではないかというふうに思われていますね。その時に、当時、書いていた日記、おそらく詩も書いていたでしょうね。その詩を書いていたようなノートなども、全て押収されました。日本のその、逮捕した、押収した方からすればですね、見てもハングル文字でね書いてあったんですから、何書いてあるかねわからないでしょうから、勝手に想像も膨らんで、これは、危険な内容なんだろうなって、そういうこともね、おそらく想像されたんじゃないかというふうにもね思うんですけれども、ユン・ドンジュ自身がですね、逮捕されてしまって、唯一彼がしていたことはですね、自分の、ルーツである文字で、詩を書くこと、ただそれだけだったんですね。それがですね、静かなる反抗といいますか、そういう気持ちは彼になかったとしても、禁じられていた文字でですね、そして自分の思いをそのまま素直に書いているといって、その内容は少なくともですね、当時の戦争を賛美するような内容ではなかったということなんですね。で、在日朝鮮人の詩人の方で、キム・シジョンという方がね、いるみたいなんですが、その方がね、言っているのはですね、もしもですね、仮定して、もしもユン・ドンジュが、獄中でね、死ぬことなく生き延びて帰ってくることができたとしてもですね、北朝鮮にもし例えば帰ったとしても、そこはですね、キム・イルソン、キム一家のですね、唯一思想にね、支配された、国でありましたし、韓国に戻ったとしても、その当時の韓国は、軍事政権がね、強力な力を持っていた体制だったらしいのです。で、どちらに戻ったとしてもですね、そういう風潮に同調するような詩を書かないユン・ドンジュからすれば生きにくい、世の中だったんじゃないかなということは言っているんですが、ユン・ドンジュの臨終を見たというですね、日本の若き監修の言葉がね、残っています。ドンジュさんは何の意味か分かりませんが、大きな声で一声叫んで息を引き取りました。優しい人でしたという言葉がね、残っているんですね。今日ですね、最後、彼の書いた詩を2編ね、読ませていただきたいと思います。一つ目はね、たやすく書かれた詩というものなんですけどもね、時期で言うと日本に来ていて、ちょうど立教大学時代、3ヶ月ぐらいだったんですかね、その間に書かれた、詩になっています。それでは読ませていただきたいと思います。たやすく書かれた詩。窓の外で夜の雨がささやき、6畳の部屋はよその国。詩人とは悲しい天命だと知りつつも、一行の詩でも記してみるか。汗の匂いと愛の香りがほのぬくく漂う。送ってくださった学費封筒を受け取り、大学ノートを小脇に抱えて、老いた教授の講義を聞きに行く。思い返せば幼い日の友ら、一人二人皆なくしてしまい、私は何を望んで、私はただ一人檻のように沈んでいるのだろうか。人生は生きがたいものだというのに、詩がこれほどもたやすく書けるのは恥ずかしいことだ。六畳の部屋はよその国。窓の外で夜の雨がささやいているが、明かりを強めて
暗がりを少し押しやり、時代のように来るであろう朝を待つ最後の私。私は私に小さな手を差し出し、涙と慰めを込めて握る最初の握手。ということでね、ありがとうございました。で、次の詩はですね、助詞という詩を読ませてください。こちらはね、かなり短い、短詩になるんですけれども、もともとそういうタイトルがついていたわけではなくて、後に、助詞というタイトルがね、つけられた、みたいですね。これは時期としては、日本に行く前の頃ですね、その頃に、書かれています。そしたらね、読ませていただきたいと思います。助詞。死ぬ日まで天を仰ぎ、一点の恥じることもないことを、破壊に起きる風にさえ私は思い患った。星を歌う心で、すべての耐えるものを愛おしまねば、そして私に与えられた道を歩いて行かねば。今夜も星が風にかすれて泣いている。ということでね、ありがとうございました。いかがでしたかね。ちょうど時期的にもね、重なりましたけどね、まあ、そういった、過去のね、歴史から学ばなければね、いけないこともね、多くあるかなというふうには思います。まあ、あとですね、私も、自作の詩ブログでね、毎日上げてますんで、もしよかったらね、概要欄見ていただけたらというふうに思います。今日は以上になります。ありがとうございました。